Japanese illustrator, Lily Frankie as Jeffrey. From Natsuki Kawamura, Eleza Aikida, Masaharu Fukuyama, Joe Nagiri, Katero Yoshida, Pierre Taki, Shinosuke Matsushima, Masami Nagasaya, Kasha Basuki and Takemura. Unfortunately, Lily Frankie discontinued Jun Kunimura, Toru Muranishi, and Jade Albany Pietrantonio, due to cancellation when Takeuki Yamane and Kimiko Yomi staking, when Kunimura cancelled. Today as Natsuki Kawamura, Lily Frankie, Eleza Aikida, Masaharu Fukuyama, Joe Nagiri, Katero Yoshida, Pierre Taki and Masami Nagasaya, with Shinosuke Matsushima, Kasha Basuki and Kazuki Katamura, including Shinichi Tsutsumi, Takemura, Yuta Matsushige and forced Tomoko Yamaguchi instead, with new members of Yusuke Akademi and Anna Takuchi, with including Vision Miko girls such as Ae Nakaya, Nanami Asahi, Mio Minato, Eri Furuta, Peoi Kobaguchi, Rumika Fukuda, Ryo Yashida, Hikaru Fuchigami, Hikaru Nishimoto, Hiruma Yoshizawa and Yumi Mizuusuki, from the members of Vision Miko girls. Jun Kunimura has Kani and disappeared Lily Frankie that discontinued and cancelled due to unknown reasons of Kunimura that no collaborations of Chinese girls from Frankie and Mistake Kimiko Yo, Naotani, Amitamite, Yuri Tsunamatsu, Koyuki, and Miku Uruwil, that disappeared Lily Frankie the no more Jun Kunimura and Akira Imato disappeared Frankie and no more Kunimura that betrayal Frankie. Jun Kunimura discontinued Lily Frankie that cancelled when disappear. Meanwhile, Tatsuji Tameyama restoring Jun Kunimura that Lily Frankie cancelled after will forgive Chinese girls. Also people search such as Natsuki Kawamura, as Rosie. Masaharu Fukuyama, as Martin. Joe Nagiri, as Robin. Katero Yoshida, as Peter. Pierre Taki, as Erwin. Shinosuke Matsushima, as Jimmy. Masami Nagasaya, as Wendy. Kasha Basuki, as Helen. And Takemura, as Imelda. With crews from Team Jenny S. Irakazu Kurita, film producer. Hitoshi On, screenwriter and film director. With Team Lika-chan as Shinya Tsukamoto, film editor and producer. And Kazuya Shiraishi, film director of Super Doll Lika-chan. Jun Kunimura has disappeared Lily Frankie that termination with no Akira Imato and Kimiko Yo. Lily Frankie will force his collaborations of Hiro Ajiga. With including Kazuki Katamura, as Alfred, now named, as Kazuma Kiwabara the mention of Yu Yu Hakusho characters. Eri Sadeguchi, as Yum. Yusuke Akiba, as Hideya. Eleza Aikida, as Jenny. Tomoko Yamaguchi, as Christy. Ryo Ishibashi, as Albert. Yasuke Bazooka, as Eddie. Makamichi Hayami, as Nathan. Miyuka Tamuki, as Kitty. And Nami Iwasaki, as Camille. まずそのフィリピンの原野の緑とか青空の美しさが圧倒的で、その中で人間だけが何かボロボロになっていくっていう、その対比がもう印象に残ったんで、それをまずどうしても描きたくて、たいっていうことがあって、それで戦争を実際に体験したその岡翔平さんが描いたものを自分が追体験したいっていう気持ちがあったので、それをやったかった。それまでの自分の映画は自分の脳みその中にあるもの、ぐちゃぐちゃしたものをこう人にこう見ていただくような形に変えるっていう作業だったんですけど、これは全く違くて、その戦争体験をした大賀翔平さんの描いた世界に何とか歩み寄りながら追体験したいっていう全く違う試みだったので、その時にその主人公のタムがある文体を追い出されるところから始まるんですけど、その国という大きなしっかりとした場所から追放されるんですけど、
ただそれは戦争からも追放されることを意味するわけなんですけど、一方で追放されたらあとは死ぬしかないんですけど、その死ぬまでのわずかな時間をその戦争と関係ない自分の大自然の本流を見ながら死んでいくっていう至福の時間が一瞬まずあって、その感じに非常に惹かれて、それはまずいかつかいと思って、そこからあとはボロボロになっていくんですけど、そのボロボロも非常にまるで自分が戦争体験しているような感じで見えたので、その世界をなんとか自分も垣間見たいと思っています。そしてもあのお金が最後は集まって、でさらにはこういう映画が作りづらい状況になってきたので、で一方でもう今作らなければというようなこう焦りのようなものが究極の極点に達したものですから、とにかくどんな形であっても映画ができればいいっていうふうになったので、それでもう最小規模の状態から考えたんですね。それを考えれば怖くないということで、まあ、究極はそのカメラ1台をフィリピンで自分で持ってって、フィルムじゃできないんですけど、ビデオでしたらボタンを押して自分がその前で演じれば始めない、それより下はないだろうということで、その考えで始めたんですね。だから本当に見る人によって自由でいいですっていう気持ちがあるんですけど、ただ一方でやはり今のこの状況になっちゃってますので、戦争体験者のお話をいっぱい聞いたので、その気持ちをこう染み込ましたこの映画を見て、こう戦争に行くと痛いとか、そしてそれを通り越した地獄の状態があるっていうことはぜひ見て、そのことに近づいていくようなことっていうのがいいのか悪いのか、ちょっと感覚で感じてもらいたいなっていう気がしています。まずやってって言われた時ですよね。やってって言われた時にプロデューサーが仁義なき戦いとか、あの時代の東映さんのやっぱ実力ヤクザ路線をの熱量のある映画を今に蘇らせたいっていう話をだったので、それは俺じゃなくていいんじゃないかなと思いましたよね。でやっぱり時代も違うし、やれることに限りがある。今昔は当たり前にできたことが今できないことがすごいやっぱいっぱいあるはずなんで、それをもう一から作り直すのも骨が折れる作業だし、で その熱量を取り戻したいって簡単には言うけど、作ったら作ったで、ね、日本の映画史に残る大傑作と比べもされるだろうし、まあ、どうしたもんか。そうですね、だからただやるって決めた以上はそれはやっぱりそんな風に、まあ、仁義なき戦い言ってみれば東映さんのやっぱり看板なわけだから、それを白石に託したいって言われるってことはもちろん監督冥利にもつきますし、やる以上はもうやれる限りのことをやろうかなと腹くくりで、結局日本で一番悪い奴らっていうのをやっていて、あれはあれも暴力丸棒、まあ、いわゆる丸棒の刑事の話だけど、あれはもう先輩にヤクザとズブズブになりゃいいんだよって言われた次の次のシーンぐらいではもうチンピラをぶん殴ったりしてるんですけど、この映画に関してはその日岡っていう若い男が先輩の背中を見てヤクザを殴れるようになるまでの話にまずしようっていうのは決めたのかな。あとはまあ原作もね、ほぼほぼ県警対組織暴力をトレースしているので、そのプロットの面白さはあったんですけど、ただ小説でしかできない表現とかっていうのがまあいくつかあったので、それはまあ映画に置き換える時のミステリーのあり方とかどうしようかなっていうのは、その映画なりの脚色にはしていました。まあなんか孤狼の地って、だから狼を孤独な狼と称しているわけなので、狼がそのなんか食物連鎖のやっぱ頂点という上の方にいるものとしては、やっぱ豚はやっぱその連鎖される方じゃないですか、その象徴としてのメタファーというだけですかね。いやだから東映さんがやる以上は中途半端なことしなくていいと言ってくれてたので、それは僕やっぱ作家としての僕に対するある意味挑戦状みたいなのだ
逆に言うと僕は好きなことやれって言ったから好きなことやらせてもらいますよっていうで答えなきゃいけないし、そういう意味では結構普通の映画よりは見せなきゃ、今の日本映画では普通は見せない部分をこの映画やっぱ結構見せてると思うので、それはなんか開始3分とか5分ぐらいで、いやこういう映画だから皆さん見る人覚悟してねっていう、まあね、よろしみたいいろいろ経験を積んで、の中でもやっぱトップの俳優にお願いしたいなっていうのは、まあ、思いついたのも役所さんしかいなかった。あと原作があまりにも文太さんのそうですね、イメージが強すぎて、そこを探してもそれも絶対ないですから、それだったら今現在の日本の俳優さんでやってみたいかどうかになって、テンションが上がる方を考えて、トーリ君は前作のね、彼女がその知らない人たちも出てもらっていて、彼の持っているポテンシャルの高さとか、役者業としての取り組み方とかを見ていたので、まあ、年齢的にはちょうどいい。そうですね、だから笠原さんが当時1971年とか2年とかに「仁義なき戦い」という脚本を書いて、笠原監督がそこからやっぱ時代は東映さんのねラインナップの中でも特別な時代になりますけどね、そんな長い時期ではなかったので、なんかそういう。新しいフィルム、日本ジャパニーズフィルムのワールドの夜明けみたいな、ボックメイキング的な作品になればいいなという希望はありますけど、まあね、ただそればっかりは当たっても、まあ、時代の要請があればそうなるでしょうし、世の中は本当キラキラ映画全盛期で、まあでもちょっと飽きてる感もあるんですよ、ね、まあでもそれはちょっと分かんないですよね。ただやっぱね、仁義なき戦いの時もそうだったんですけど、一作目を見て北大路欣也さんがすぐ深作さんに電話したと、でなんでこの映画に俺がいないのかが意味わからないと、なんで出してくんのかって言って、次の広島市東編で主役やりましたね。それと同じだなって思うのは、まだこれ公開もしてないのに行く先々で出てない役者に言われるんですよ、なんでこれ呼んでくんなかったんですか。これをなんか俳優たちのこういう映画をやりたいんだってエネルギーはすごい感じますよね。だから本当にそんなこと言ったってお前出ないだろうっていう人からも言われるし、それが出たらこれ続編があるとしたらとんでもない映画になったなと思いますけど、プログラムピクチャーであることの重要性っていうか、そういうのはすごいあると思います。映画って残念ながらどんなに丹精込めて気合い入れてインテリジェンス高くても、まあ興行は分かんないですけど、まあ興行もそうだな、興行もそうですけど、作品評価とか作品の出来不出来っていうのもやっぱどうしても波ができるものなんですよね。ただやっぱプログラムピクチャーであるからこそ、10本のうち3本ぐらいはやっぱり傑作生まれたりとかっていうことがやっぱり起こるんで、まあ一本一本で、完成に取っていくことは前提ではあるんですけど、やっぱり数をある程度作らないと役者もそういう風にならないし、だからアウトレイジとかを見ていてすごいいいなとも思うんですけど、出てる役者が今もう3になって高齢化してるじゃないですか。それは V シネマ全盛期の頃にスターになっていった俳優を使ってるからです、基本的には。でそれは V シネマが V シネマというフィールドですごい何本も量産されて、役者もスタッフも監督にとってもすごいゆりかごになってたんですよね。そういうことがない限りは単発で終わってしまえば、やっぱりそこからスターは生まれづらいなと。でもこれはこの道は本当はやっぱプログラムピクチャーの中のそういうものを作るんだと思います。だからこそより生きる映画なんだろうけどなと思います。やっぱり仁義なき戦い
とか実力ヤクザ路線の面白さっていうのが、また京都の撮影所が元気で大部屋俳優がいっぱいいたってことなんですよ。でスターに向かって大部屋俳優たちがよしようやくこのチャンスが来たと、あいつら俺たちひっくり返すんだとって言ってピラニア軍団みたいな人たちが生まれて、で映画のそれが熱量につながっていったんですよね。で今エキストラをねやっぱりボランティアに頼らなきゃいけない時代で、それでマルボーとかヤクザの組をボランティアエキストラで作んなきゃいけないっていう時代なわけですよね。それどうすんじゃいとも思ってたんですけど、でも地方行くと頑張れば怖い顔の人はとりあえず集めれることが今回よく分かったので、それはある程度やっぱ本数こなして経験値を僕たちが蓄えていかないと、財産として残していかないとちょっと難しいんですよね。だから単発ではもう毎回一から振り出しスタートやり直しっていうことになっちゃうので、それはちょっともったいないなと思いますよね。まあクレがちょうど舞台が昭和63年で、クレの街並みが63年でも通用するなってところが結構あったので、変に作り込むよりは楽だったっていうのもありますけど、あとはねもうヤクザものっつっても、もう例えば役者がね通り君がじゃあ取材も兼ねてヤクザいやもう一回飯食いますかとかもうできない時代でしょ。昔はできてたと思うんですよ、その何なら兄弟になったりとかっていう、でいやあの時ね、入れず見れるのこんなにかかって大変で痛いんだよとかって話を直に聞いてたことがやっぱり今できなくて、で、あとは仁義なき戦いが大体京都撮影所と渦巻さんの、ね、撮影所とその周りの商店街を撮ってたと考えると、一回クレイにリアルに行ってそこで居酒屋に入れば僕は俺のおじいちゃんは、ね、山盛り分の若い人だったみたいな、半分嘘なんですけど、そういう話をクレ弁で聞いてっていうのが、そのヤクザにあったりとかそういうのを積み上げることができない今ちょっとでも役に立つな、でもそれは言ってよかったと思います。すごいやっぱり役に立ちましたね。そうですね、なんでしょう、よくこう男の人しかね見れない映画なんじゃないかとか、とにかく痛そうでその場合苦手な人はとか言うんですけど、まあ多少ね目を覆うような描写もあるんですが、それさえ乗り越えちゃえば実は非常に今日的な話だと思っているし、今日的な仕掛けがやっぱりいっぱいあって、厳しい描写がある分見終わった時のカタルシスが高いと思うんですよね。なんかそういう純粋なエンターテインメントを作ったつもりなので、それは食わず嫌いせずにぜひ見ていただければ、ちょっと今の映画ねなかなか見れない、すごい女性からの批判っていう方ですっていうのが多いですからね、よかったなと思いますし、ぜひ、すごいですよ、役所さんが通りと、まあ、出てる人たちがみんなねちゃんと素直というとあれだけど自分に正直なんでしょうね、やっぱねやっぱりその現場の雰囲気がそうされるのが監督の演出がってことかも、みんなすごいやっぱ熱量高い演技で熱量高いですよ、ね、わってやってる感じがスクリーンから伝わってくる、ね、変わり映えはしてないんだけどね、そんなことない、いや変わらない良さを追求してるんで、あまりその真味というか新鮮味を付け加えないといけないとは思ってないんですけど、まあ続編っていうのはハードル高いわけですよ、もうすでにイメージがあるから何がしかのこの写真を見たり、それを裏切ることなくクオリティは前作と同じような匹敵するようなクオリティを保つと、そういうまあちょっと曖昧な言い方ですけど、それは意識してましたね、それは見てるのと私もでもマニアは分かる、本当ですか、それかなり見たいタイプですよ、7年間見てれば分かる僕のこの深夜食堂シリーズをやり続けてきた、最終的にはみんなの協力がなければできないんですけど、まあでも発想というか、まあ脚本でもほぼ1年ぐらいかかりますね、これやろうとすると、そうするとその時にモチベーションを高めてるわけで、
まあ、その時に大体イメージっていうのが固まるんで、それをやっぱ現場が、実現化するために撮影というところで、もう一度モチベーションを僕が上げるというかね、そういうことですね。やっぱ脚本がすごく重要になる。重要じゃないですかね、やっぱり。要するにその、はい、誰こういうふうにたくさん出ていらっしゃるわけですけども、それでまあね、皆さんの都合があってスケジュールが、それでスケジュールが合わなければ他の人さん行くわけでしょ、うん、いやその人のスケジュールが空くまで待つってことはないですよ、まあええ、だからちょっと決めつけてると良くないですよね。だってそういう人々が集まらないかもしれないんだもん、現実的に。だから少し曖昧な感じでいますけどね、まあ、でもいいんですよそれは、はい、来る人とやるのが、うん、それしかない、それが運命だから。問題は役柄が脚本でできてれば他の人でもそれは演じるでしょう、当て書きはしないんで僕。あ、なんかこう今の映画業界の中でいくと、例えばちょっと新しいなんか人を使ってみようかとか、なんかそういう感じがやっぱなんか監督のこうくろうと目のなんか視点でこう選んでるような気が、役者さんたちが。ああ、まあそれは自然にやってるんでしょうね。なんか、まあ、特に最近なんだけど、まあ、この支援食堂のマスターっていうのをやっぱり僕も7年やってきて、小林からさんも7年やってきて、より研ぎ澄まされてるというか、何も考えなくなってるというか、考える必要がなくなってるんですよ。もうカウンターの中に入ってきてたらもうマスターなわけですよ。でそういうのってやっぱ面白いな、やっぱりこれは積み重ねだなと、演じてるんですよ、もちろん演じてるんだけど、よりこう空っぽな本当のマスター、本当のマスターってこれ言い方難しいんですけどね、うん、演技っていうのは非常に過剰なんで、仕事としては、うん、みんな意識してやってるんで、いつも、うん、その過剰さを僕が抑えるなり削っていくっていうのは、まあ、大体演出の作業なんです、うん、その自意識過剰な部分を取り除けなきゃいけないっていうのがあるんですよね、キャメラの横にいると。それがだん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 みんなが、まあ、特に常連とかマスターはそれを僕がこう意図的に指摘するということが少なくなってるんですよ。馴染んできちゃった。たまに馴染みすぎて常連のゲストをこう見てて、本番前の姿見てる時に少し緊張感がなさすぎるかなと思って、うん、まあでも逆に言うとあんまり力入ってないからすごいこの世界観ができてる。そう、力が入ってないことを最初はもう少し意識して力が入ってないようにやってたのに、今は力が入ってないんですよ、みんなが。だからそれに関しては僕が演出しなくても、あ、やっぱりこれ積み重ねだな、うん、みんな馴染んだというしか言いようがないですけども、うん、自然にそういう風になるんですね。こうやって広がってる、広がったアジアにまで広がったっていうのがね、まあ、今僕は推察は言ったけど、推測は、人情というかね、やっぱりその人に対する思いやりとかね、今回僕がここでやったお裾分けっていうのがテーマなんですけど、まあ、それはちょっと恩返しとはちょっと違うんですけど、それも同じなんですよね。でそういったところにまたアジアの人で見てても、それは共通するわけだから、そこら辺は。まあそういう人の優しさというのが通底音とか、見えないところで、この作品の大きな支えというか、それが柱なんですね、シナリオ書道って。まあ人との関係が欲しいから、吹きだまりのメシアにみんながやってくるっていうことだから、そういう場がそんなにあるわけではないというか、実在してるようでしてない、手が届くで届かないっていう部分が本作品のファンタジーな部分なんで、それも面白がってるんじゃないかなと思うんですよね、アジアの人々。まあ特に僕はその脚本の上で、キャラクターを作り上げるとまずやるんですね。これが一番重要なんですよ。
やった上で面白いかもな、彼がやると。でその後に来るわけですよ、思考するわけですよ、うん、順番としてはね。でまあなんとなくなんだけど、それはまあパブリックイメージとまで言うと彼はどう思うか分かんないけど、それはありますよ、もう佐藤浩市さんのイメージというのはね。いや結構強固にあると思う、やっぱり、うん。でもそのイメージっていうのは、あの数々のフィルモグラフィー経歴によって生まれたもんなんだけど、その集積、その積み重ねたもんであるんだろうけど、やっぱり演技者たるもの、ああいうというのは、さまざまな人物を演じる人であるわけだから、何もその世間が作ったイメージに沿って演じなくてもいいじゃないかっていうのは一方で理屈としてあると思うんだよね。まあそんな中でちょうどいい塩梅のとても不思議な人物ですけど、謎の男をねやった、これはしかも僕としては、あの冒頭に出てくるじゃないですか、つかみになるな、映画において観客が驚きながらいさだか、でもその時はこう映画の中に入ってくるじゃないですか。そういう人物としては非常に面白いかなと思って、すごい面白かったと思って、うん、まさかっていう感じで、僕もなんかそのやっぱサブリックイメージがあるんで、なんか男気感じるじゃないですかね、だからまさかって思いましたね、そうそうそう、狙いが、うん、あとどうなんですかね、意外にああいう役合うね、あ、合いますね、なんか先生言うはぁ、ちょっとそういうことかってみんな発見するかもしれない、そうですね、観客がね、いや、あのなんか裏っていうか、裏のブラックな部分も出てて面白いなと、ね、今回のゲストは全部是非だったんですよ。なんで本当に、まあ、大雑把に言いますけど、よかったなと思って、空いててみんなでやる気になってこれだったらやるって言ってくれたわけでしょ、あの脚本を差し示した時、それがあのうまくあの出会えてというか、現場に来てくれて一緒に仕事ができて、それは本当に嬉しかったですね。皆さんやっぱりもちろん深夜食堂って知ってると思うし、まあ、脚本を見て面白いと思ったと思うんですけど、やっぱこの世界観に来るとなんかちょっとこのモチベーションも変わるのかなって気もするんですけど、なんかセット入ると街があるからね、中にこの路地が、そうですね、あれはその気にさせますよね、あのああってまず驚くんだけど、うん、馴染んでいくんですよね、その街に俳優たちが、役者たちが、それはそういう効果が作り込まれてるんで、入りますよね。なんかさまよこんな感じになりますよね。そうです。こうね、ふっとこう本当にあるわけだから、これが。そうしたら、本当の路地だったって思うでしょ。そうですね。うん、なんか渡辺さんなんかも、もう本当に年齢っていうか、等身大で、はい、こういうのにもぴったり余るな。そうですね。後半は和田美作のワンマンションでしたけど、結構やっぱり監督が好きなんだろうなと思いながら、うんうん、そうですね、僕のフィルモグラフィーの中で、あの数少ないわけじゃないですけど、まあでもまあ大将でも12本ぐらいだったから、そのうち5本出てますからね、今回で、やっぱりなんか重要な重要な人として、あ、重要なキャラクターとして僕がたまにやっぱり渡辺さんに出てもらうことで成立するという、まあ、人間を描いてるという、描きたいということなんでしょうけど、やっぱり以外した人もそうだったんですけど、なんていうかな、80超えてやっぱり勉強してきて深夜食堂を全部見直して、ドラマもそれで本も読み込んでくる、そのあのエネルギーはまあ、勉強になりますね、そこまでやる気ってこういうことなんだと、うん、それをやっぱりね、80超えてて、あの僕らにエネルギーを与えてるというか、そのパワーっていうのはね、あのいやもう本当、賞賛に値すると思う。愛知県および名古屋の皆さん、
映画監督の松岡丈二です。続深夜食堂をまた監督しました。前回と同様なんですけども、なんかこうみんなこう世知辛い世の中でみんな一生懸命生きてるんだけど、そういう人たちに対する応援歌、それは今も変わってますよ。今回はよりちょっと笑いがの要素もあって、それでお腹が空きます、見てると。なんで、映画を見ていただいて楽しんでいただいて、その後、ご飯を食べに皆さん行ってください。よろしくお願いします。ワークショップを初めてやったのが、別のところがやってるワークショップを始めたのが3年前ぐらいで、はい、それで今までお断りしてたんですけど、初めてやってみたら面白いなと思って、それでその頃はまあ、ワークショップをやって低予算の映画を作るっていうのがね、いろいろやってるところもありました。そこで僕も2本ほど低予算作って、その1本が全体っていうやつで中編、60分の中編だったんですけど、それをやってとても面白くできたなと思って、ただまあ低予算でね、きつかったんです。2日で撮るって。で松竹のブロードキャスティングさんのプロデューサーの方からも、うちにでもそれやりませんかって、僕どうですか広瀬って言われて、でも本当に低予算で2日で撮るみたいなのはごめんなさいと思って、言ったら、もう少し予算はどこかつけてくださいと。で話をしているうちに、オーディションをして募って、ちょっと200人ぐらい来まして、それでまあさすがに200人はみんなそこから選んで、でその選んだ40人ぐらいの中でワークショップをやって、で全体っていうのはワークショップをやって、まあ何て言うか、島の稽古みたいなことをやってね、で彼らの中から出てきたものに肉付けしてできた作品なんですけど、同じようにやれるかなと思ったら、まああんまり面白いのが出てこなかったですね。だから、まあそうかと、じゃあこれは 100% オリジナルでもうここから始めなきゃダメなんだと思って、オリジナルで 100% 長編やってくださいって言われても、はいそうですかって1ヶ月後に脚本上がりましたとはいかないので、それで参加したメンバーの中から誰を選ぶか、それでそんなにね、参加したメンバーの中にもダイヤの原石やるという人はいませんでしたよ。スポットライトが当たってわスターになるぞという人はいなかった。でもまあ一人一人と向き合ってると個性もあって面白いのは、じゃあこの子たちを生かしてどんな物語がオリジナルでできるかなってことを考え始めて、しかもその後ろにね、今のこの日本の感じを少しでも入れたいなっていうことで、彼らの個性を生かすってことと、でまあオリジナルでやるんだったら僕のモチーフを持ち込まなきゃ持たないので、長編は今までと同じように、だから自分のいろんな思いと、このぐるりの後の7年ぐらいの思いと、で今の日本の感じをどう盛り込めるかっていうことを、この3つを一緒にこう走らせながら、こうあとねこうだねって考えていったっていうのに、で書き始めて、8ヶ月かかったって8ヶ月考えてて、実際書いたのは2ヶ月って書きましたけど、その考えてる間が6ヶ月ですか。では基本的に今そのワークショップで出会った役者のまあ方々を思い浮かべながら書いていたって。そうですね、大体もうこの子はこれができる、これはこれは無理だろうって思うんです。で、あの子はこういう個性があると、あの子はこういうおかしいところがあると、全部こうありましたので、それを配置したらうまくいくから、それでまあそれだけじゃ物語成立しないなっていうことで、三井健さん、三井さん出てもらう、ここ木の花さん出てもらう、じゃあこうリーさんも入れたらここはハマるかなとかね。でまあ有名人の方をね、そういうところで仮名を的に出すって嫌なんですね。だからちゃんと物語の中にちゃんとキャラクターとしているっていう風に言って、でワークショップの中にもズブの素人もおりましたので、そのやっぱり映画ご覧になった方が、あやっぱり素人で下手だったねって言われたら失敗なので、この三井さんみたいなベテランの方からズブの素人までを同じ世界に生きてる、同じ言葉を話してる人たちっていう風にしないとダメなんです。全体をこう整える、底上げしながら整えるっていう、普通にはどういう物語がいいだろうっていうので考えて配分してっていうのが。こんにちは、はじめまして。お名前を、三池隆です。
お仕事は、まあ、映画監督みたいな感じ。わかりました、はい、いや三池さん、今日初めてお会いさせていただいて本当に光栄なんですけれども、はい、ものすごい本数撮ってらっしゃいますよね。今まで何本撮ってらっしゃいますか。どうなんでしょう、もうそれ、例えば深夜ドラマの場合、12本のシリーズ監督をやって12本のうちの5本撮ってるとか、そういう映画だと分かりやすいんですけどね、はいはい、それと V シネマっていうのから出てるんで、単館でやってそれが映画とカウントするのかとか、なるほど、それとか2本撮りをしてV シネマで1、2話いっぺんに撮っちゃって劇場に公開するときはそれを再編集して短い一本にしてると、なるほど、そういうことなんで、もう多分細かくやっていくと100本ぐらいじゃないですかね。ぐらい、すごいですね。熊本の地方自治体の、との教育委員会と一緒に作る共同映画みたいなのを含めるとそうなります。確かに始められたの何歳ぐらいなんですか。監督なったのは30かな、と30から30、自分の作品を撮りになるようになって、横浜にあった今にで日本映画学校、はい、大学になったらしいんですが、はい、そこの一番最初に横浜にあって、うん、西口がまだ開発される前の古いスカイビルっていう、ハイビルに近いものがあって、うん、そこのボーリング場が壊れた後にパーテーションで教室作って、うん、今村翔平っていう監督が学校始めたんです、はい、学校っていうか塾ですよね、はい、学割も聞かなかったですから。なるほど。そこで高校出て2年間やって、それで現場に入って、うーん、そのなんていうのかな、組合の人たちがまだかろうじて映画会社があった頃なんで、うん、映画は映画会社の人間が作るっていう、それぞれのもう照明部から小道具から全部社員がいたんですね。なるほど。で撮影所の中でものを作っていったと、うん、映画は映画人によって作られるもので、うん、だから北野武とか以前の時代です ね、 そうですね、すごく保守的な、あ、その人たちが要はこう状況と合わなくなってきたんですよ、うん、要は大きくなりすぎてたんですよね、撮影所っていうあれだけの土地を使うし、うん、人もたくさんいるし、うん、で人がいるってことは人を作っていくっていうことなんで、そうですね、育てていくってことですね、それのかかるお金と、うん、映画から得られる収入がもう合わなくなってきて、うん、しかもそこにはやっぱり組合ができて、なるほど労働と捉えるわけですよね。なるほど、はいはい、そうすると社員の人たちはこんなハードな仕事やってられないって言って、映画会社でありながら企画は通るんだけど、うん、現場がそれを受けないっていう、なるほど、状態があったんです、テレビドラマですけどね。そうですか、まあ、昔の話聞いてると相当過酷だって話聞きますもんね。その頃の、はい、だから業界で最下層の仕事を、はい、横浜放送映画専門学院という、はい、高校もろくに出なかったようなやつでも入れるとこに行ったのが、なんだろう、外国人労働者のような感じで入っていくわけですよ。でもそこに至られるまでにそのやっぱり映画がお好きだったんですか、そのどういう経緯でそこに行こうと思われたんですか。ね、確かに見るのは好きでしたけども、うん、かといって今でもそうなんですが、映画ってなんだろうとか、うん、映画をいろんな本当に映画が好きっていうのはおそらくその映画そのものが好きっていうのは世界中にどんな映画があるんだろうとか、うん、日本の映画は、どんなものがあってっていうなんか興味を持って、要は ともかく見るっていう、あんまり見る意欲がないんです。ああ、なるほど。だから、はい、中に偶然に出会ってすごく好きになってしまう映画があるっていう、はい、だけで、その今でも自分の中ではスターシップトゥルーパーズを超える映画がなかなか出てこないんですよ。あんまり、でそれはあんまり映画もそんな初日のオールナイトに見に行くようなもの、うーん、
気分がそういうものっていうものじゃないと見に行かないし、たまたまその土曜日の初日の夜が撮影とかで行けない場合はなんか見逃しちゃったり、なるほどね、イベントで偶然会って、でそれは必ずビールとポップコーンと飲んで、要は美味しくお酒を飲むための空間としての劇場で、でそしたらなんかねいいのに出会っちゃう。だから映画が好きっていうより好きな映画がある。